帰りなさい。はい、思ったより早く帰れたので掃除でもと。これでしょうか。掃除道具ですが何か。はい、それ以外の何に見えますか。では中でお休みください。もうしばらくすれば夕食ですので。何でしょうか。はい、本当です。本当の本当にです。本当の本当の本当にです。クリスさん、どうかしましたか。掃除道具であることは間違いありません。そろそろモーナロンギをやめにしてお休みになったらどうですか。それでは後ほど。閉めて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 。
て閉めて閉めて閉めたら落ち着くから早く閉めて。謝って済むと思ってんの？そういう考え方もできるか。なんか許したくないけど。じゃあ全員揃ったみたいですし、お夕飯をいただきましょうか。いただきます。私はメイドですし、最新型のアンドロイドですから。私のことは気になさらずに。当たり前でしょ。ロボコのことなんていちいち気にしてられるわけないじゃない。あのね、なんで私たちがこんな機械人形とテーブルを囲まなくちゃいけないのよ。舞ちゃん、食事中に叫んだりしてお行儀悪いですよ。舞ちゃん。わかったわよ。私のことでそのような罵り合いはご勘弁願います。
もううるさい。電気仕掛けのからくり人形さんはおとなしくそこに立ってなさいよ。先ほどから一歩も動いてはおりませんが。黙れって言ってるの。はい。ところでクリスさん、バイトの方はいかがでしたか？うまくいきそうですか？そうですか、よかった。それなら月末の家賃収入も期待しちゃっていいのかな。おお、頼もしいお言葉。ちょっと意外ね。ねえねえ、だったら来月からは晩ご飯のおかずが一品増えたりするよね。ねえねえ。そのくらいならちゃんとやりくりしてあげるから安心しなさいって。やったー、みーた今から来月のご飯が楽しみ。ルンルンだお。まいちゃんもみーちゃんも単純なんだから。クリスさん、クリスさん、これからお出かけですか？夜の散歩ついでに肉欲に飢えている人妻を騙し、金をせびる挙句に家庭を崩壊させ、自分は逃亡する。残された家族は路頭に迷い、ホームレス生活を余儀なくされ、1年後に自殺。不幸な一家としてメディアに放送され、クリスさんはそれを見ても酒を飲みながら他の女に手を伸ばすのですね。そうですか、それは実に社会的によろしいことです。それでは私はこれでいい夢を。わざわざの暇つぶし、ご苦労様です。今ですか？日課である奉公。いえ、日記。そう、日記をつけていました。クリスさんと違って日々書き留めておくべき楽しい生活ですので。いえ、そこまでは言っていませんが。純子、心が死んでいるのですか？とてもピュアとは言えないと思いますが、だからこそ医者は必要なのでしょうね。それでどのようなものですか？嫌です。雇用主でない方の言うことを聞く義理はありません。
者と日記を見せることは関連性がありません。おととい来てください。クリスさん、区長が中年男性酔っ払いです。早く就寝された方がいいのでは。これ以上私と会話されてもしょうがないと判断します。さあ出て行ってください。それでは。自分で食べた分くらい自分で洗ったら。少なくともこの1ヶ月は下宿人じゃなくて居候なんだから、皿洗いしてもバチは当たらないわよ。だったら今ロボコどかすから、ほらどっか行けよ。前々から私が洗うって言ってんじゃん。家事は私の仕事です。これをやらないとただ飯食いになってしまいますので、それだけはお許しください。何逆らってんだか、ロボコの分際で。鬱陶しいのよこいつ。自分がこのうちの家事を仕切ってるみたいな顔して。家事くらい私がやるのに、なんでこんなポンコツロボコ拾ってきたんだか。私は最新式です。何？なんか言った？ほらほら、クリスも自分の分は自分で洗う。もしよろしければ、私がお笑いいたしますが。人間性をよりどころにしてないで、もっと自分の環境を変えようと努力しなきゃダメ。言い訳ばっかの人生になっちゃうわよ。そんなの犯罪者の論理だってお話になりません。口論の必要もすでになくなりました。なぜならばクリスさんが使用した皿はたった今洗い終わりましたから、私のための喧嘩はやめてください。それでは部屋に戻らせていただきますので失礼します。私も部屋に行くわ。
ダメ、今はちょっともダメ。もう私も金勘定で忙しいのよ。どうしても今じゃなきゃダメなの？しょうがないな、ちょっとだけだからね。私は自分の家計簿つけてるから、あんたは勝手に話してちょうだい。見た目以上に大変なのよ。それはもう明日からおかずを減らすべきか、授業中にも考えなきゃいけないくらいに。私の小遣いなんてとうの昔になくなってるわよ。捨ててあるのを拾ってきて自分で組み立ててるから、お金はほとんどかかってないの。私の腕がいいだけよ。考えたこともあるけど、私には勉強と家事とバイトの掛け持ちはどうしても無理なのよね。ロボ子に家事を好き勝手やらせるくらいなら、学校を辞めて家事とバイトを選ぶわよ。なんか嫌じゃない。なんだかわからないロボットに家のこと牛耳られるなんて。だって自分でできることだよ。なんでロボットなんかに任せなきゃいけないんだか。共存したくないな。そうなんだけどね。だけど一人増えたのに入金が増えないのが我が家の家計簿の最大の問題なのよ。そう、しっかり寝て明日のバイト頑張ってね。あ、はや。お兄ちゃん寝起き良くないね。耳がどうかした？あ、もしかして耳って恋人さんがいるとか？
うんだばよ。パイネーターはお食事前のうんちっち。そうね、クリスさんの言う通り食事時の話題には合わないわね。もうお兄ちゃんが疑問を突するから、答えたみーちゃんがバカになるわな。全てはトイレの守り神が元凶なのですか。お褒めいただきありがとうございます。お、なんかクリスがお礼言われてんじゃん。トイレ魔人さんが参りましたね。あー、誰がトイレ魔人だって。クリスさんから伺いましたが、お気を悪くなさったのであればこの通りお詫びしますのでお許しください。私はプログラムにあることしか話すことはできないので、間違ったことを教えられても判断できません。クリス、どういうつもりなのか釈明してもらおうか。ならメアをバラして捨てる。粗大ゴミにならないように10センチ角に切り刻んで燃えないゴミの日に捨てる。私からもこれこの通りお詫びしますのでお許しください。まあいいわ、今日のところは許してあげる。マイちゃんもミーちゃんも私の自慢の妹です。自分が食べる分は自分で作って当然。褒められるようなことじゃないわね。私は自分では食べない食事を作り続けていますが、お褒めいただけないのですね。みんなメアさんには心の中で感謝してますよ。特に私はお昼ご飯まで作ってもらってますし。へへー、みーちゃんはお弁当持ってってないから、メアには朝と夜のご飯分だけ感謝してるんだよ。宝が高いよ。これさ、みーちゃんったら学食も行ったことないんだよ。秘密。でもただでイライラ食べる方法は免許改善の腕前だよと言っておいてあげよう。